その40年前、僕と陳さんは渡辺貞夫さんのバンドのリズムセクションでした。それで1970年なんですけど、僕たち初めて海外の演奏旅行に出たんですね。まず、ヨーロッパに行きまして、ユーゴスラビアのジャズフェスティバルとか、スイスのモントルージャズフェスティバル、それでドイツに行ったり、イギリスにも行きまして、それから今度アメリカに渡りまして、アメリカではニューポートジャズフェスティバルやったんです。本当に素晴らしいね、本当若かったし、ものすごいエキサイティングな旅だったんですが、ちなみにその時のドラムがね、角田博だったんです。知ってんでしょみんな、メリー・ジェーンの角田。彼が本当に、ね、短い間3ヶ月間ぐらいだけだったんですけど、渡辺貞夫さんのバンドにドラムで入ったんですね。それで僕たちはその、帰りニューヨークからサンフランシスコに寄って、それで日本に帰りました。でもそのみんながサンフランシスコに寄るときに、僕は一人一日だけなんですけど、そのオレゴン州に行きました。オレゴン州のポートランドっていうところに飛行機で一人で飛んだんですけど、それからその小さい町コーバリスというところにバスで行きました、一人で。なぜ行ったかっていうと、僕はその時ね、そこに僕のガールフレンドがいたんです。だから彼女に会いに行きました。本当にね、初めての海外で、もうすごく心細かったんですけど、勇気を振り絞って一人旅だったんですけど、本当に素晴らしかったです。そんな感じだったんで、日本に帰ってすぐ曲が浮かんだんですね。アメリカの本当に、僕は東京生まれですけど、アメリカの本当に田舎を初めて経験しました。そんな僕の青春の曲なんですけど、実はね、これはもうそのもうかれこれ40年前ですけど、レコーディングしてます。それは陳さんが実はチェロ、その時はチェロを弾いて、渡辺貞夫さんがフルートを弾いて、角田博がドラムなんですけど、今日は陳さんのベースでその曲をやりたいと思います。コーバリス。Thank you.
Thank you.